門前生態三つの部、人を痛め続けて25年本気で痛い、覚悟決めた人は概要欄、門前生態楽しんで。こんにちは、門前生態三つの部です。今度ね、いろんな地域に飛び回るので、事前にね言っておこうかなと思います。10月10日から12日、山形県に行こうと思ってます。まだね、仙台行きのチケットを取ったんですけど、まだ宿泊地考えてない。行きます。でもで、あと福井県、10月14日ね、リサのコンサートで福井県に行って、厚賀っていうの、あのその辺に行きます。泊まります。だからね、もしかして10時以降とかでもなんか先生やってほしいっていう人いてたら言ってください。あとね、12月1日から3日福岡県また行きます。惜しいの、宝塚のね、取れちゃ、純アナちゃんのチケットが取れちゃったから行きます。1日は遊ぶから、2日3日、それだって2日、1日でもいい、1日2日は福岡行く。そうそう、このミルクさん見てる、ちゃんと公開したからね。まとめると、10月10日、12日が山形で、14日が福井県で、12月1日から3日が、福岡県、佐賀県、佐賀、ゾンビランド佐賀のサガランチャラカンチャラのところの宝塚見に行く。情報公開しておきます。もしね、それで私行くところ、あ、来るんだ先生って思う人いれば、今がチャンスだよ。俺の詳しく概要欄の、何で LINE ください。で、僕が海外に、全国に出張行ったところの詳細条件とか載せてるやつあるから、それを見てください。で LINE くれ。じゃあ、門前生態三つの部でした。